朝晩はまだ冷えるけど、日中はだいぶ暖かいわね。でも、ババは花粉症がひどくて、お洗濯物を外に干せないの。毛布なんかは特にね。それで、せっかくの良いお天気だけど、コインランドリーへ行ったのね。乾燥機をかけている間、ちょっとブラブラしていたら、娘がスーパーの入り口にある露店からベビーカステラをいただいてきたの。試食用に差し出されたんだけど、うちは4人家族だから4つもらっていい?なんて言っちゃって。おじさんも、どうぞってくれて。その場で、ババと弟に、どうぞ。と誇らしげにくれたのよ。残りの一つは、お父さんに、で、帰りの車でも、ずっと食べたい気持ちと戦いつつ、握りしめて、形が変わっていたわ。まあ、ババが小さいのを、買っていたんだけど。G は、日曜日でも、お仕事を頑張ってくれているのよね。帰ってきたら、きっと喜んでくれるわ。